どうも、積みゲー紹介シリーズです。今日は、移植版のセガラリーになります。こいつレースゲーばっかだな。何か思っていたのと違う。自分がよく遊んでいたのはセガラリー2だったかも。PC 版で出てたやつ。むしろ、どうやって7分の記録を作ったのか。トヨタとランチア協力、ありがとう。では始めますか。日本人ならトヨタかな。1995年のゲームだけあって時代を感じるね。スピードとかクレタクと一緒じゃないかと怖い。クレタクの方が使い回してるってことだけど。
が3分30秒ということですが、全然普通の記録ですが、これより上の記録皿にありそう。ボーナスステージはくねくね。何か裏技とかあるのかな。もしかしてゲームセンターではこれで100円取っていたのか。10分くらいは遊びたいけど、あとはエンディングになります。移植元がセガサターンなのでそのまま入っている模様。ご視聴ありがとうございました。 SEGA Rally Championship